ハク、トリミング行く？ロッツも連れて一緒に行く？トリミング。ねえ。よしよしよし。はいはいはい。よし、じゃあトリミング行こう。ね、帰ってきたら遊ぼうね。よし。僕はお家帰ろう。よし、行こう。お家帰るよ。行こう。お座りは？お座り。ね。お手。可愛くなったね。はい。で、パカ。ね。はい。いいよ。はい、持ってっていいよ。ああ。おいで。ああ。スイッチ入っちゃった。はい、いいよ。いててて。ああ。ラッツ。はいはいはい。噛みづらい？おお。壊すなよ、ポンメ。おいで。おいで、ポーク。こっちおいで。ああ。ねえ、もうご褒美のキュウリあげたでしょ。いいね、かわいいね。もうキュウリダメだよ。終わり。キュウリ終わりだよ。本日からカレンダー予約販売開始。全部で3種類。詳細は概要欄をご覧ください。